分、令和3年10月31日、国道352号線しおり峠、寒かったです。滝雲海が流れてます。日の出はこれからです。うっせえわ。三輪バイク、
ざいます。ご来光です。かぶできました。いいね。ご来光、おはようございます。